無料。2011年、そう掲げて放たれたアプリがあります。テキストを送るだけの小さなアプリでした。それが399日後には世界5000万人の手の中にあります。課金の檻はどこにもありません。これは檻の話ではなく縄の話です。第16系翼金庫書。捉えたければしばらく放て。高専系の4番目の知恵でこの会社の速度と回収を読み解きます。始まりに置かれているのは2011年3月の東日本大震災です。家族や友人と連絡が取れなかった経験が開発のきっかけになった。これは会社自身の発表に基づく経緯です。2011年6月23日、LINE はサービスを開始しました。ここからを3つの色で追います。金は放つ、赤は金取る、そして灰は日常、人の関係が編む、目に見えない縄です。2012年7月26日、登録ユーザーは全世界で5000万人を突破します。うち日本はおよそ2354万人。開始からの日数は399日でした。Facebook は1325日。Twitter は1096日。この比較も含めて運営する NHN Japan が自ら発表した数字です。出どころを差し引いても無料で放たれたものが日常に根を張る速さはここに刻まれています。放たれたものを盤の上に並べます。2011年6月、無料のメッセージ。同じ年の10月、無料通話と無料のスタンプ。言葉も声も感情の表現も無料です。普通なら課金の壁を立てたくなる場所に、この会社は壁を立てませんでした。金の領域だけが静かに積み上がっていきます。壁のない時間はおよそ10ヶ月続きました。2012年4月末、最初の赤が置かれます。有料のスタンプショップ。課金されたのは通信ではなく、感情表現の彩りでした。同じ年の7月3日の時点で、累計売上は 3.5 億円。公表されているのは、この累計の数字だけです。そして無料のシーンは、手つかずのまま残されました。網は、企業の側へ広がります。2012年5月、企業向けの公式アカウント。同じ年、スポンサードスタンプと、店舗向けの LINE アット。2014年12月、決済の LINEPay。2016年6月には、運用型広告。LINE as プラットフォームです。順番に意味があります。先に人を放ち、日常の縄を編み、その後で、ユーザーに会いたい者たちのための窓口が段階的に開かれていきました。2016年7月14日、ニューヨーク証券取引所。翌15日、東証一部。LINE は日米同時上場を果たします。公募価格3300円に対し、初値は4900円。48% 高い値がつき、初値の時価総額は1兆円を超えました。調達は約1300億円規模。無料で放たれたアプリは5年でこの年最大級のテック IPO と呼ばれる場所に立ちました。ここで問いを反転させます。この会社は誰から取ったのか。2019年12月期、LINE 単体の広告事業は売上収益1248億円。全社の 54.9% を占め、過去最高となりました。一方、スタンプやゲームといった個人課金は微増にとどまります。天秤ははっきり傾いていました。回収の相手はユーザーではなく、ユーザーの日常に会いたい企業だった。決算書が示すのは、その構造です。ここまでを一行にします。捕まえたければ、まず放て。課金の檻ではなく、日常という縄を編め。取ると立ては反対の言葉ではありません。この知恵は1800年前、南の地で7度放たれた一人の男の物語にその名を借りています。
36系の第3部、光線形。打相橋だ、釈子観根、長距離山に続く4番目に、この形は置かれています。第16系、よく金庫章。禁煙と欲すれば、こまらく立てて。追い詰めれば、敵は力を尽くして向かってきます。放てば、勢いはおのずと緩む。逃がすことは、負けではない。この形が下敷きにした物語を見に行きます。形の構造は3つの動きでできています。放つ、課金の壁を立てず、出入り自由のまま開く。鳴らす、毎日の連絡、毎日の会話で日常という縄に編み込んでいく。取る、離れられなくなった生活圏から回収する。要は真ん中です。捉える力は檻の強度ではなく、日常の厚みから生まれます。3世紀、三国時代の蜀。上昇諸葛亮は南方の反乱を鎮めるため、自ら軍を率いて南西に向かいます。捕らえたのは南中の人々に信望の厚い指導者、孟獲でした。ここで諸葛亮は奇妙なことをします。縛って終わらせる代わりに自分の陣立てを見せ、そして話したのです。孟獲は7度捕らえられ、7度放たれます。七将七金。7度目、孟獲はついに自分からとどまることを選び、こう言ったと伝えられます。講和天の稲荷。南人、再び反せず。三国志、諸葛亮伝に付された、拝唱詩のそそばしく、関心春秋の記事で、この形に結びつけて、語り継られてきた、通行の先例です。なぜ、7度も放ったのか。武力で縛れば、軍が去った瞬間に縄は切れます。心が服せば、縄は相手の内側に残る。振幅の後、南中は安定し、蜀は北へ向かう背中を預けられるようになりました。一つ付け加えます。36系は5代に編まれた兵法書で、この故事は第16系の代表例として後から結ばれたものです。それでも要点は変わりません。縄は心の中に編むのです。現在に戻ります。2021年3月、LINE は Z ホールディングスと経営統合し、2023年10月、LINE ヤフーが発足しました。2024年度の売上収益は約 1.81 兆円。メディア、コマース、戦略の3つの事業が日常という縄の上に乗っています。一つ、中期を LINEPay の国内サービスは2025年4月末に終了し、決済の取りはグループの PayPay へ接続されました。網は今も編み直され続けています。この K の限界も置いておきます。檻はどこにもありません。今日アインストールしても失う金額はゼロです。それでも人がとどまるのは友達との関係がそこにあるからです。縄は檻より強い。ただし縄の正体は信頼です。信頼を失えば縄は静かに切れます。最後に大切な留保、LINEが取るために放ったと断じる記録はありません。あるのは遠隔と決算が結果として描いた K の形だけです。第16系、よく金庫章。放つときは惜しみなく。鳴らすのは日常の中で。というのは縄が編み上がってから。光線形の4番目は逃げ道ごと相手を取り込む知恵でした。次回、第17系、宝泉院玉。レンガを投げて玉を引く。23,000件の特許をタダで配った会社。トヨタの話です。次に、無料という言葉に出会ったら、少しだけ考えてみてください。放たれたものの先で、誰が誰から取るのか。縄は気づいた時にはもう日常の色をしています。第16系、よく金庫章でした。